これ紙のピックアブリックめっちゃ最高ですね。皆さんこんにちは、ジェスオリゴビルダーヒロギだ。はい、今回はサムネとタイトルの通りなんですけど、私ヒロゲン神戸サンドのレゴストアでピックアブリックをやってまいりました。ちなみにご存知のある方もいると思うんですけど、今月からピックアブリックの容器が紙になりました。ちなみに神戸サンドのレゴストアのパーツなんですけど、レンガブロックが入荷していましたので、レンガブロック中心に詰めてきました。それとサンドのレゴストアのついでに神戸のコストコに行ってレゴを買ってきましたので、こちらも途中で紹介したいと思います。ちなみに今までのピックアブリックの容器はプラスチック製で、こちらが大サイズで、こちらが小サイズです。で、これが今月から紙の箱に変更しました。ではお見せしたいと思います。それがこちら。はい、こちらです。あ、ちなみに今回は大サイズだけやってきました。本当は大サイズと小サイズ1回ずつやりたかったんですけど、僕が行った時には大サイズの箱しかなかったので、今回は大サイズだけやってきました。紙については再生紙が使われていて、これデザインがめちゃくちゃいいんですよね。ここにレゴのロゴがあったり、あとはこういった作品やパーツのデザインがしっかりとされています。ちなみに側面もこのようにデザインされております。これめちゃくちゃ凝ってるな。ここにバーコードがあって、反対にはコメントのロゴがありますので、プレゼントにすごいぴったりだと思います。ちなみに高さはこのようになっていて、今回の紙の方が圧倒的にでかくて、横から見ると、今回の紙の方が、4分の1ぐらい小さくなってると思います。ちなみにプラスチックと紙と比べると、圧倒的に紙の方がめちゃくちゃ入れやすかったです。プラスチックの容器だと、このように底がちょっと上げられてるのと、あと結構頭使うので、ちょっと入れづらかったんですけど、紙になってからは、めちゃくちゃ入れやすかったです。特に普通のブロックパーツだったら、この紙の方が圧倒的に入れやすかったです。ちなみにプラスチックの容器は、蓋がカチッと閉まれば OK だったんですけど、今回紙に変わってから、ゲートみたいなものが設けられて、それに通過すれば OK でした。ちょっとそういうところがちょっと面白いなって思いました。ただ僕が気になってるのは、紙になってから、中の容量が変わったのかどうかを確かめたいと思います。ちなみに今回は、結構割と横側も縦側もパンパンに詰めました。なので、おそらくなんですけど、400g はいってるんじゃないかなって思います。ちなみに僕のピックアブリックの最高記録は 505g です。とりあえずね、これで500普通に超えたら、もうこれ最高ですね。では、測りを持ってきましたので、測っていきたいと思います。では、いきます。せーの、デッド。大きさは、マジで？嘘？はい。マジかよ。はい、重さはなんと 602g もありました。うわこれはやばい。ちょっと待って、これ紙のピックアブリックめっちゃ最高ですね。はい、それでは今回どのようなパーツを詰めたのかを見せたいと思います。とりあえずこのシールを剥がして、いきます。せーの、よっと。おー、はい。こんな感じで天井もパンパンに詰めました。ちなみにこのパーツを取ると、はい、おととと。はい、こんな感じでレンガブロックをぎっしり詰めました。とりあえず詰めたパーツを一気に出します。せーの、よいしょ。はい、今回はこのようなパーツを詰めました。ちなみに今回なんですけど、パーツの量自体はすごい多いんですけど、種類は9種類詰めました。まずはこれですね、このレンガパーツ。これをめちゃくちゃ詰めました。これが 1×4 のベージュで、これが 1×4 のラベンダーのレンガを詰めました。ちなみにベージュとラベンダーのレンガは、だいたい70個ほどあります。あとは 1×2 のブラウンのレンガパーツと、あとはこの 1×2 のホワイトのレンガも詰めました。ブラウンのレンガパーツについては結構持ってるので、今回はだいたい70個ぐらいの塊1個にして、でこの白のレンガパーツについてはもう140個ぐらいは詰めました。あとはこの 1×2 のカーブのオレンジ、黄色、白詰めて、であとはこの動物の牙のパーツも詰めました。あ、そうそう、あとこれですね、このパーツ、ミニフィグの頭部のパーツなんですけど、これ黄色のクリアパーツになっていて、いわゆる街灯の電球パーツです。これもね、物珍しさに50個ぐらいは詰めました。これ以外のパーツはこの前詰めましたので、とりあえず今回は新しく出たレンガパーツをメインにめちゃくちゃ詰めました。いや、実はそれと本当はね、もう一回やりたかったんですけど、時間の都合もあったので、今回は大サイズのやつを一回だけしました。今度は時間に余裕があったり、珍しいパーツがあったら、またやろうと思います。はい、じゃあ最後に神戸のコストコで買ってきたレゴを紹介したいと思います。まずはこちら、じゃーん、レゴドリームズです。ちなみに僕、レゴドリームズについては全く知らないんですけど、制作発表の時にこのロボットが結構気になってたんで、まぁ、ちょっと考えていたんですけど、神戸のコストコでこれがラスト1個だったので、思わず買いました。ちなみにレゴドリームズというのは、こんな感じで作って、その後パーツを付け替えることによって、こういう感じで別の作品に作り替えることができます。ちなみに僕はレゴドリームズで気になってるセットはもう1個あって、それが、黒
コダイルのなんか車みたいなやつあったんですけど、あれもちょっと気になってて、あれはまあちょっと考えておきます。続いてはこちらのレゴシティのバーガー版です。これは今年発売されたレゴシティで、今回バーガーのキッチンカーになっております。これめちゃくちゃ造形が面白いので、これはジャケ買いしました。ちなみに聞くところによると、このバーガーバーに使われているシールはなんとなくて、全部プリントパーツになっていますので、これも作るのがめちゃくちゃ楽しみです。はい、そして最後はこちらです。レゴスーパーマリオのディディーコングのマインカートライドです。ちなみにこのレゴマリオなんですけど、神戸のコストコで9700円で売られていました。これ確か定価が1万5000円だったので、めちゃくちゃ安かったです。ちなみにドンキーコングシリーズは、僕はゲームキューブのジャングルピート、あれをめちゃくちゃ遊んだのを覚えています。あとは Wii のリターンズもちょっとやってました。そうそう、言わせてたんですけど、ドリームズが2200円で、レゴシーのバーガー版は2300円で買いました。はい、ということで今回のビッグアブリックの動画は以上になります。まあ、個人的な率直な感想を言いますと、今回の容器リニューアルはめちゃくちゃ最高でした。あ、そうそう、ちなみにこれ言うの忘れてたんですけど、このピッカーブリックの料金なんですけど、なんとプラスチックの容器と変わらず大サイズで2900円でした。僕はてっきり500円ぐらいは値上げするんじゃないかなって思ってたんですけど、まさかの据え置きで、しかもいつもよりちょっと多く詰められるので、これは最高のリニューアルだと思いました。とりあえず次からはもう絶対に2回以上はやろうと思います。ちなみに今回コストコで購入したレゴにつきましては、それぞれ撮影して投稿したいと思いますので、楽しみにお待ちください。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと、最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんなら、イエーイ。